10月シリーズが終わったと思ったらもう11月シリーズになるわけですよ。でも今回は相手がインドネシアと中国だからね。問題なく勝てるでしょう。果たしてそうかな？今回はその2カ国に共通する異変についてやるのでぜひ、最後まで見ていってくれよな。共通する異変か。なんだろう。まずインドネシアから行きましょうか。対戦順に。記事としては10月シリーズが始まる前のものになる。日本と同じグループ C のインドネシア代表が招集メンバー27名を発表した。オランダ、ベースのキカ選手が多く、今回は新たにディフェンスメイス、ヒルジャース、プベンテ、とミッドフィルダーエリアのラインダース、ズボーレ、がリストに加わった。インドネシアといえばキカ選手のイメージが強いけど、オランダベースが多いのね。なんか不思議な感じだよな。今回はオーストラリア、アウェイ、インドネシア、ホーム、との対戦で、4位での次ラウンド進出を目論む中国としてはライバルであるインドネシアから是が非でも勝ち点3を取りたいところ。だが、地元メディアの展望は明るくない。スポーツメディア、ソーフ体育、は、キカ選手がつい23選手だと、と驚きを隠せず、次のように論じている。新たに2名のキカ選手を加えたインドネシアはもはやオランダ代表の2軍と言ってもいい陣容で、ますます充実している。キカ選手数は27名中13名にいたり、とりわけ守備的な選手が多く、チームに安定感をもたらしているのだ。最終予選でサウジアラビア、オーストラリアとドローを演じたのは決して偶然ではない。彼らは中国とは異なり、今やもう一つ上のカテゴリーでの出場権奪取を狙っているのだ。オランダ代表の2軍は言い過ぎだけど、イメージとしてはそんな感じよね。インドネシア代表とは言っても中身はキカ選手が中心になってるから。さすがにオランダの2軍よりはかなり下になるけど、今までのインドネシア代表とは全然違う。油断できない相手になったよな。さらに同メディアは国外でプレーする選手で比べると、中国の0人に対してインドネシアは16人。市場価格の平均値でも中国の選手が 41.7 万ユーロ、約6750万円、なのに対して、インドネアは 64.3 万ユーロ、約1億400万円、とここでも差をつけられている、と嘆く。し、お抜くくらいには悲しかったんやね。まあ何にしても、結果的には直接対決で中国が勝利したことからもわかる通り、かなりムラもあるチームだよな。インドネシア。ちょっと読めない部分はあるわよね。実力通りなら敵じゃないんだけど、オーストラリアやサウジアラビアに善戦したように、勢いがある時は強い。このグループで一番読めない相手かもな。そしてこのキカの動きは今後さらに強まるようで、11月の日本戦にも新たな選手が出場するかもしれん。インドネシアサッカー協会のエリック・トヒル会長が10月13日、自身の公式インスタグラムを更新。代表チームに新たにオランダ出身のディフェンスケビン・ダイクス・コペンハーゲン、オキカ選手として迎え入れたことを発表した。現在28歳のケビンは母国一部フィテッセやフェイエノールト、イタリアのフィオレンティーナやエンポリなど欧州クラブを経験。年代別のオランダ代表でもプレーしている。2021年夏よりデンマーク一部コペンハーゲンでプレーしており、今季はリーグ戦10試合3ゴールにアシストと守備の選手ながらも得点にも関与。昨季のUEFAチャンピオンズリーグ、CL、ベスト16進出にも貢献した。コペンハーゲンって名門よね。デンマークとかこの辺って韓国でも代表になってたりするし、普通に脅威になるレベル。そうなんだよな。今までアジアのキカ選手って聞いたことないようなとこから微妙な選手がする感じだったけど、デンマークの名門でバリバリ活躍する選手がなるってかなりの異変だと思う。それに10試合で3ゴールにアシストってすごいわね。ディフェンスだけど攻撃力もあるのか。ケビン・ダイクス。この選手覚えておいた方がいいかもな。トヒル会長はコペンハーゲンの選手とランチ、握手も忘れずに。インドネシア代表入団おめでとう、と、握手を交わすケビンとの2ショットを自身の公式 SNS で公開。この発表に韓国のニュースサイト、エキスポート、ニュース、も反応し、日本戦に出てくれ。UCL ベスト16入りの主力センターバックもキカ守備強化に成功、とケビンのキカを報じている。なんでここで韓国メディアが出てくんねん。しかもなんか喜んでるしな。日本が負ける姿が見たいからだろうが。彼はフルバックとセンターバックのポジションをそつなくこなす守備選手として有名で、オランダの年齢別代表チームでプレーした経歴がある。ついにインドネシア代表としてプレーできるようになった。オランダのアンダー世代経験もあるのか。経歴見るとやっぱり最初はオランダでやってたけど、その後うまくいかずに。ってパターンかな。そんな感じだな。てかうまくいってるなら普通にオランダ代表になってるだろうし。言い方悪いけどインドネシアを選択するということは。これはキカ選手全員に言えるな。まあでもこの選手は2014年から16年にフィテッセで56試合に出場してるし、アンダー世代も出場試合こそ少ないものの、19、20、21と経験してるし、若手の頃はかなり有望だったみたい。そしてそこから失速したものの、デンマークに移籍してからは盛り返してきてる。実力は間違いなさそうだ。インドネシアってどうなのかしら。ディフェンスよりはぶっちゃけ前線にこそこういった選手が欲しそうな気がしないでもないけど、ディフェンスでも十分戦力アップにはなるんだけど、確かにインドネシアの問題ってそこじゃなかったりするからな。こんな報道があった。
インドネシア代表の攻撃力やいかに。日本代表と同じく、2026年北中米ダブルハイアジア最終予選で C 組に入るインドネシア代表。11月15日にはインドネシア VS 日本が控えており、森保はじめ監督らがインドネシアの分析に一層力を入れ出したのは想像に難くない。インドネシアのここまでは、サウジアラビア戦 A、で1-1、オーストラリア戦 H、で0-0、バーレーン戦 A、で2-2、そして、勝ち点3の降参もあったであろう中国戦 A、2-1、2と敗戦。インドネシアってスーパーゴールが多いのよね。それだけ流れの中から得点ができてないってことでもある。そうなんだよな。ある程度守ることはできてるけど、攻撃面では物足りなさがある。まあそこも難しいところで、チーム力に差があるからな。守備的な戦術がベースにあるもんね。そうなるとどうしても得点力は落ちちゃうし、現状だとこれがベストには思う。同国のサッカージャーナリスト、ギタ・スボンド氏はコンパス、コムを通じ、代表チームの課題を攻撃、得点力、とした。信頼できるストライカーが必要だ。サウジと豪州に引き分けたのは快挙だし、バーレーンにはほぼ勝っていたわけだ。しかし、この3試合は同じプレイパターン。守備はそれなりに信頼できたが、攻撃が最小限だった。インドネシアは3試合で61本シュートを浴び、枠内シュートを14本阻止した。失点は3、対し、3試合でこちらのシュートは18本、枠内9本、ゴール3つ。そんなチームが4試合目の中国戦で守備がほころび、前半で2失点したのだ。巻き返せなかった。中国にここまであっさりやられたのは意外だったけど、これまでも普通に負けてたから順当ではあったりするんだよな。本当によくわからんわインドネシア。最初こそ厄介だなぁと思ってたけど、最近はあれ？なんかそうでもないな。と感じたり。また、強化の柱となった、旧宗主国オランダを中心とした帰化選手については、よく考えるとオランダ代表にも優秀な9番が少ない、と、優れた人材がボランティアディフェンスに多いと指摘。一方でスボンド氏はもう一人、ケビン・ダイクス、の到着により、彼はセンターラインで強力な存在となるだろう。彼は前線でゴールを決める解決策ではないがね、とコメント。ケビン・ダイクスとは、デンマーク一部コペンハーゲンに所属する元 U21 オランダ代表の28歳。センターバックを本職に最終ライン全般もこなし、フィオレンティーナやフェイエノールトでのプレー経験も持つインドネシア系だ。チャンピオンズリーグ、CL、経験もそれなりに豊富なコペンハーゲンの中枢も、これからインドネシア代表入りすることが確実とされる。ここでもこの選手が出てきたわね。同じくオフェンスじゃないのがインドネシアにとってどうなんだ？って指摘も、最終ライン全般できるってことだから、サイドバックとかになると脅威になるかもな。日本目線だとやっぱりどうやってディフェンスをこじ開けるか。現状だとぶっちゃけ帰化したところで日本からすると以前よりは厄介程度よね。今後どうなるかはまたわからないけど。だな。ただ、可能性は結構感じるんじゃないだろうか。帰化である程度成功させてその後どう繋げていくか。日本のようにやっていけるのか、それとも中国のようになるのか。そういえば中国も帰化政策またやってるわよね。現段階でも期待値がインドネシアとだいぶ違うけど。そうなんだよな。ってことで11月シリーズで最後に対戦する中国。こちらも同様に帰化政策で新たな選手を迎え入れることになりそうだ。サッカー中国代表は、新たに3人の帰化選手を迎えることによって、アジア最終予選の突破を狙っているようだ。中国メディア、ソーフ、は、中国サッカー協会が迎える可能性の高い帰化選手とそれによって起こりうる、中国代表チームへの影響について報じている。記事では、代表チームに待望の帰化選手の朗報がもたらされた、と題して、中国代表が新たな帰化選手を迎えることで、戦力アップを図る可能性があることを伝えていた。まず名前が挙がっていたのが、中国リーグ、長春あたい、これは読めるけど中国の漢字4面のある姉妹会音声修正面倒くさいから勘弁してほしいに所属するミッドフィルダーセルジーニョだ。同選手は、過去に鹿島アントラーズにも所属しており、今季は22試合に出場して8ゴール8アシストの記録を残している。確かにセルジーニョは厄介そうだけど、ACL で厄介だった選手が帰化してもいまいちだったからね。年齢もあるだろうけど、なんかこう中国の帰化政策ってインドネシアのようにはいかないよな。むしろそれが逆効果になってる気さえする。次に帰化選手の候補として言及されていたのが、19年に中国へ帰化した現在26歳のホウ・ヨンヨンだ。同選手は現在ノルウェーのランハイムでプレーしており、今季は26試合16ゴールと優れた成績を残していた。また、過去に帰化の噂のあった中国スーパーリーグ、めんどくさそのまま読ませた路線と坂井茂に所属するミッドフィルダーゲム・ジョーは、インドネシア代表との試合で勝利した中国代表を祝うコメントを自身の SNS に残していた。同メディアは、この文は何を意味するだろうか。明らかに帰化への公然たる誘いだ。もし彼ら、中国サッカー協会、がこの問題を内密に話し合っていなかったなら、あるいはこの問題が全く話し合われていなかったら、これほど率直なコメントをしなかっただろう。代表チームへの加入は前向きな兆しを示している、という理由から、今後帰化に向けて動く可能性があると指摘している。
そして、4-4 とセルジーニョは、パス、シュート、守備、つなぎに優れたミッドフィルダーである、と言葉を続け、もともといる3人の帰化選手たちと合わせて、合計6人の選手たちがいれば代表チームが危機に対処するには十分だろう、と、新しい帰化選手を迎えることができれば、中国代表のアジア最終予選突破に向けて大きな強化になると伝えていた。こんなことを言ってのこれまでの成績だったわよね。インドネシア戦勝ったことで調子に乗ってしまったのか、気のせいかもだけど、毎月こんなこと言ってるような。こんなんで代表チームの危機に対処できるんだろうか。なんというか帰化政策って応急処置というかあくまでもその場しのぎでしかないのよね。そこがゴールじゃないわけで。なんか中国を見てると帰化させることがゴールになっちゃってる気がする。帰化が悪いことじゃないんだよな。日本もそういう時期があったし、そこからどう発展させていくかってのが大事になるんだが、中国の場合は完全にそこが抜けてるのが、そこの部分がインドネシアと違って可能性を感じない理由なのかもね。まあでも、中国、バーレーン、インドネシアの中では可能性あるのかもしれん。個人的には11月シリーズでまた中国は現実を見せつけられるんじゃないか。そんな気がするよ。同じ帰化政策の中国とインドネシア。これがお互いにどんな結末になるか楽しみね。日本はしっかりここ勝ちましょう。さてみんなは今回の件どう思っただろうか。高評価とチャンネル登録ついでにコメ欄で意見を聞かせてくれ。それではまた次回、戦うよ。ご視聴ありがとうございました。真ん中がこのチャンネルになります。空いてるところにあるチャンネルは関連のサブチャンネルになります。興味がありましたらぜひ。空いてるところってなんだよ。うぷ主の雑さがよくわかるわね。いや、いろいろ詰め込みすぎてスペースが。あ、はいはい。それではまた別な動画で。またね。はい。